どうもコネです。いつも動画を見てくださってありがとうございます。今回はスパイファミリー見ていきたいと思います。それでは早速始めていきますので、カウントダウンの後スタートです。はい、始まりました。おお、ロイド、うん、誰にも見せぬ自分ね。確かに持ってるよね。うん、いや、このうわ舌やば。うん、いや、改めてスパイファミリー、うんうん、そうね、黄昏ロイド、うん、そしてアーニャが最初に娘として入ってきましたと。アーニャは人の心を読める。そしてヨルさんね、前回の、いやー、よかったよね、あの指輪の渡し方。手榴弾のこの抜いた、これこんなんあるって感じだよね。でもヨルさんは完全にロイドに惚れてるような節もあったけどね。なんかロイドはやっぱりヨルさんにはまだこう落とされてないみたいなところはあるけど、どうなんだろうね。まあそれはあれか、アーニャに対してもそうなのかな、どうなんだろう。でもアーニャに対してはやっぱりあの受験受かった時に本気で喜んで気が抜けてこう気絶したりとかっていうのもあるし、アーニャの前だとこう眠ってしまったりっていうところもあるから、もうアーニャには気を許してるところもあるんだろうね。ロイドとしては、ロイドはスパイだからもう常に気を張っていているんだけれども、それが見られたのがあのお店でロイドがこうやってる時に背中後ろのところにあのヨルさんが来たんだけども、その時にあの背中を取られるとはとかって言ってたから、だから本当自分以外の人には気を張っている状態なんだろうね。だけれどもアーニャに対してはああいう態度を取ったから、アーニャはもう自分の娘のように可愛がっているっていうのはもうそれは確定なんじゃないかなって思うけど、ただヨルさんとどういう関係性になるのかっていうのがやっぱ気になるよね。夫婦っていうところもあるから、ここが本当の恋愛として結ばれるのかどうかっていうのも気になるし、うん、オスタニア首都バーリーント、ヨルさんだ。あ、お、家に来たの？うん、あー、少ないね、自分の荷物としては。いや、ここに住むんだ、本当に家族になるんだ、ファミリーに。あー、別々か、うん、そうかそうか。あーにゃー、うんうん、精神科医、そうです、黄昏です。お母さん、お母さんに見えないよね、うん、茨姫。あーにゃー、あーにゃかわいすぎる。うんうん、おー、1年前、あー、やるねフランキー。うん、あー、うん、確かにめっちゃ怪しまれるね。あー、そうかそうか。アーニャワクワク。
いやー、こういうことね、スパイファミリーって。よーい。ああいう冷蔵庫めっちゃかっこいいよね、こう、こういう開けるやつ。アーニャが案内してあげてるんだね。かわいいこと。あ、そう。かわいすぎるんだけど。ここは？アーニャの部屋。すごいピンクだね。本当だね。こんなかわいかったんだ。え？キメラさん？ははは。ははははは。アーニャさんの母。ヨルさんですよ。そうです。ロイドっぽいね。で、ヨルさんの部屋は？ははは、母って呼んでる。ヨルさんの部屋は？母。どんな部屋なんだろう。まあ、普通だね。普通っちゃ普通だね。全然いいじゃん。素敵なお部屋だ。夜さんのお荷物を。あーにゃ。ちょっとかわいすぎるわ。あーにゃ。手伝ったのかな。だね。そうだね。いやー、これでスパイファミリーの完成ですか。ねえ。ああ、弟さん電話でしか出てなかったから。普通にご挨拶いけるかな。ほう。何？アーニャ。アーニャ、何をお手伝いするの？それ大丈夫なの？それはやばいね。うわー。砂糖ミルク入り。夫婦生活。超いいね。夫婦生活ってかもう家族生活？マジで？もう見た目完璧じゃん。どう？すごい。ロイドは料理ができるんだ。でも、ヨルさんさ、料理できないって言ってなかった？ てか何？アーニャ何？アーニャ何してんの？ そうか、そうか。アーニャの椅子かわいいね、ピンクの。ほう。すごい真面目にやってる。はあ。緊張してる。あーにゃんちじゃないよ。そうね。なんでしょうか。いや、そっちの脂肪じゃないんですよ。これ海外の人どう思うんだろうね。どうやって略されるんだろう、これ。脂肪と脂肪を。
はい。あ、そうなの。そんなにやってきたの、くじけてんの。泣きでもないんだよな。なるほど。一旦出かけますか、家族で。ははは。かわいい。おーい。いいねー。ほんとに。いや、いい。夜さんとアーニャ超いい。いや、ちょっと。気をつけて。頼むよ。あららら。あーにゃ。聞こえちゃうから。何？オペラ？オペラのステージ？うわー、すげえ。これって多分実際にあるやつがモデルになってるよね。こういうステージ見たことあるもん。いやー、見てみたいなー。あーにゃ。まあ、しゃあないな。お、夜さんはどう思ってる？ここも多分実際にあるのがモデルになっているんであろう。お。いやいや、あーにゃ。あーにゃ。どう？夜さん。う、あ、うギロチン。ギロチンやん。なぜ？ なぜそういう顔するの？そうね。何言ってんの？ちょっと。言ってることがさ 他の子に聞こえなければいいけど。いやー。おー。豚っぽい。ボンドマン。見る力はあんまないみたいだね、ロイドは。読み取る力はあんまないのかな。アーニャの絵を。あ、ここで作ってもらったのか、これを。そうね。よそ行きの。黒か、灰色って。ああ、そういうことか。それで赤か黒ってこと？ ああ、そうなの。本当だよ、だってめっちゃ美人だもん。そうね。
結婚するんだから。うわあ、写真だ、写真撮ってる。おお、アーニャの顔うん、愛国教育、へえ、アーニャが聞いてる。うん、うん、なんだろう、なんかあるのかな、こういうのって。お急にお腹空いたよ。うわー、美味しそう。え、手で食った。うん。ちょっとその刃物に惚れないで。うん。めっちゃ考えてるんだけど、うん、気晴らし。え、なになに、何ですか。ちょっと音楽も変わったけど、あー、すごいいいね。人が混みない。なんだっけ、それラピュタのことを言ってんの、アーニャ。うん、うん、おお、そうか。いや、ロイドがアーニャのことをこうやってんのすごい。ああ、子供たちが、うわっうわっ、最悪。ちょっと、うわ、夜さん、うわ、言ったや、もう言っちゃ、やっちゃって、さす、行く、行こう。あ、見失った。あー、そっか。こんなのがあるんか。いや、ロイドは何すんの。うん、うん、え、何、アーニャ、みんなの声を聞いて、あ、は、は、話出てる。これ聞きすぎっとやばいの、もしかして。え？あ！ん？あ、ロイド気づいたか？聞いたー。で、ヨルさんも来たよ。うわあ、すごい。ああ、うん。さあ。あ、そうだったんだ、ばあちゃん。うん。主人ですよ。うん。
これうん、こういう経験初めてなのかな、もしかしてね。これ何なの。3回目だけど。うん、いや、よかったね。やっぱ家族になった最初のこれ思い出になるんだろうね、多分ね。うん、確かにね、そうだね。いや、このばあちゃんもいい人だね。あららら、アメちゃんもらいましたよ。おでけけ。いや、いい家族になるんじゃないの、これ。うん。はい。模擬面接、もう一回やる？だいぶ変わったね。うん、はい、どうする？うん。臭い飯食わせる。臭い飯食わせるって。うん、父はかっこよかったよ、すごい。照れてるロイド。いやー、本当の家族みたいになってくんだろうね、これからね。家族の絆っていうのが多分どんどんこれから深まっていって、すごい大切なものになっていくんだろうね。もう終わりましたよ。早いな。今回は本当に何だろう、家族が出来上がって、その家族の始めみたいな感じなのかな。多分今回の今日のこの一日っていうのがすごく大切なものにこれからなっていくんだろうね。この回だけはちょっと覚えとかなきゃなっていうような気持ちになってます、今のところ。ヨルさんとロイドの関係が今みたいなこういう関係になるとは思わなくて、なんかこうアーニャに対してはいい顔を見せてるけど、二人は仲悪いみたいな感じになるのかなとか、いろいろそういう方向性も考えたりしたんだけど、まあ、前回のところからいくと、ヨルさんはもうロイドに多分形だけじゃなくて本当に惚れてる感もあるように見受けるから、すごいいいなって思うし、ヨルさんがなんか天然なのがまた一番いいと思うんだよね。ヨルさんがその天然気質だからこそ、こうアーニャのことも素直に受け入れられるし、ロイドの行動が一つ一つこう真実だと受け取って、そしてかっこいいとも思ったりもするんだろうね。すごくいいよね、ヨルさんっていうのが。はい、ということで同時視聴いただいた方ありがとうございました。今回のエピソードですとか、この動画に対する感想ありましたら、ぜひコメントいただけると嬉しいです。それではまた次の動画で会いましょう。コネでございました。バイバーイ。